はじめに大地、形なく虚しくして、闇綿の表にあり。神の霊、水の表を覆いたりき。神、光あれと言いたまいければ、光ありき。神、光を昼と名付け、闇を夜と名付けたまえり。これ、初めの日なり。神、水を二つに分かち、大空を作りて、上の水を天と名付けたまえり。これ、二日目なり。神、乾ける土を地と名付け、水の集まりを海と名付けたまえり。神、地に青草と穀物と果実と人を作りたまえ。これ三日目なり。天の大空に光ありて、昼と夜とを分かち、大いなる光に昼をつかさどり、小さき光に夜をつかさどらしめたも。これ四日目なり。神、大いなる魚を沢に作り、また翼あるすべての鳥を作りたまえ。これ五日目なり。神、地に生き物を作りたまい。しかして言いたも、我らの形のごとくに人を作り、これにすべての生き物を収めしめんと。神、人を作り、エデンの東の方に園を設け、その作りし人を住まわせ、イブと名付けたも。神、言いたも、我、地のすべての草や木、獣や鳥を何時に与うべしと。されど、イブに配偶者なく、いたずらに目の下に小じわできたれば、神、その乳房の一つを取り、男を作りたも。名付けてアダム。イブ・イーケルは、これこそ我が夫、我が亭主、我が宿六。我が乳房より作られたる男なれば、我男より絞り取ることをわざとなすべし。さらに曰く、サラリーを稼ぎ、料理を作り、夜の付き合いをなせ。これ、六日目なり。リンゴなる生き物、アダムを誘いて曰く、この木になる蛇を食らわば、立ちどころに勢力絶倫となるべし。アダム、蛇酒を食らえ。かくてアダム、目開け、労働を誓い。アダムとイブ、930歳まで生き、さらに子を産み、子はまた子を産み、人その地に見てる。